オールって書いてあるんですけど、オールカントリーっていうですね、おそらく、皆さんもよくオルカンっていう金融機関の間ではオルカンってこう言われてるんですけども、要するに全世界、アメリカが 25% ぐらいかな、で日本も 6% ぐらい入ってますけど、全世界のそれこそ成長著しいインドだとかベトナムとか、そういうところも全部含めてこう見ていくと、もちろんリスクは高いんですけれども、リターンも割とこのところ、これ2003年からスタートということになるかと思いますが、非常に高いということであります。今年の1月から拡充されました。非常に金融庁はいろいろ大変だったと思いますけれども、思い切ってこの日本の国民の皆様にできるだけ預金オンリーでない、いろんな意味で将来のためのこの資産形成を促していこうと、こういう試みの中から生まれたものであります。で、私からとりあえず以上です。ありがとうございました。表紙に出てるんですけれども、3ステップでスタートとあります。まず1ステップ1つ目としては準備、2つ目に口座の開設、3つ目に商品の選択とありますが、もし今口座開きますというご意向の方が今いらっしゃいましたら、本日はステップ2の口座の開設までもご案内できます。ステップ1ということで、ご用意いただくものが3つ必要となります。まず、スマートフォンで口座を開けますので、スマホが必要です。その他にマイナンバーカードと運転免許証、ご本人確認で必要になります。マイナンバーカードをもしお作りでなければ通知カードでも対応は可能です。その3つをご用意いただきまして、ステップ2ということで、口座をお作りいただきますが、まず銀行口座をお持ちいただくことが前提となりまして、銀行口座にリンクして投資信託の口座を作ることになりますので、その際こちらに出ております QR コードを読み込んでいただきますと、口座開設をすることのためだけのアプリをダウンロードしていただいて口座開設となります。手順としては右側に移りまして、詳しい手順はこちらということで、右の緑の矢印の右側の赤枠の中にありますが、お客様情報等入力ということで、お名前などを入力いただきまして、次にマイナンバーカードと免許証を撮影してアップロードしていただきます。でそうしますと申し込み完了となりますので、銀行にお越しいただかなくても投資信託の口座の開設と NISA の口座の開設ができます。次に、口座が開設できますと、NISA の口座というのは日本の中で一つの金融機関でしか開けないということになっておりますので、皆様から申請いただいた後に税務署の方に私どもの方から届け出をしまして、他の金融機関さんで開いてないということが分かりましたら、常陽銀行の方で口座を開いていただくことができまして、口座開設等通知書が皆様のお手元に届きます。で次にステップ3というところですが、ようやくお財布ができましたので、その中で投資信託、銀行ですと投資信託ですが、証券会社でしたら投資信託の他に株式もお買い付けいただくことができます。でここで、いよいよファンド選びとなりますが、投資信託は日本に6000近くの種類がありますので、なかなかお一人でお選びになるのも難しいかもしれませんので、こちらの方で3つほど方法を並べて書いてあります。まずはご自分のペースで商品を選びたい方、その6000種類の中からご自分で選びたい方、その場合は常陽銀行の場合ですとバンキングアプリというアプリをダウンロードしていただきますと、常陽銀行で扱っている投資信託をお選びいただくことができます。で次に真ん中のところに出ている、銀行の担当者と相談しながら決めたい方というところに出ておりますが、サクッと電話やウェブで相談ということで、ご来店いただかなくてもお電話やウェブでご相談いただきながら、
ファンドをお決めいただいたり、商品選択していただいたり、操作の方法などもご案内いたします。で、次に一番右は銀行窓口で担当者にじっくり相談ということですが、ここがインターネットネット証券との大きい違いのところですが、2024年、新しい NISA が始まりました。新しい制度は非課税保有期間の無期限化や年間投資枠の拡大など、これまで限定的だった2023年までの NISA に比べ恒久的な制度となり、投資家の皆様の今後の資産形成に欠かせないものになるでしょう。本動画では2024年1月からスタートした NISA 制度の概要を解説していきます。そもそも NISA 制度とはどのようなものなのでしょうか。 NISA とは少額投資非課税制度の愛称で、上場株式、公募投資信託の配当、譲渡所得が非課税になる税制優遇制度です。例えば投資信託で分配金の受け取りや売却によって10万円の利益が出た場合、課税口座だと約2万円の税金がかかり、受け取れるのは約8万円となるところ、非課税となる NISA 口座の場合、そのまま10万円が受け取れるのです。3つのポイントに分けてこれから解説していきます。ポイント1、非課税保有期間は無期限。ポイント2、年間投資枠は最大360万円。ポイント3、非課税保有限度額が新設。ポイントの1つ目、非課税保有期間は無期限です。2024年以降、NISA の制度及び非課税保有期間の期限がなくなりました。つまり、期限を気にせず、より長期の投資が可能となります。ポイントの2つ目、年間に投資できる限度額、年間投資枠は最大360万円です。これまで別々だった成長投資枠と積立投資枠が併用可能となったことで、年間最大360万円の投資が可能となりました。これにより、投資枠の使い方の幅がより広がることになります。ポイントの3つ目、投資可能な総額、非課税保有限度額が新たに設定されました。限度額は1800万円で、そのうち成長投資枠が1200万円。限度額は取得価格ベースで管理されます。また、枠の再利用が可能になりました。売却分は年間投資枠の中で翌年以降再利用することができます。これにより、投資する商品の見直しや一時的な支出のための売却もできることになりました。このように NISA では2023年までのものから大幅に拡充され、皆様の投資の幅も大きく広がります。それではこの NISA の活用方法を具体的に見ていくことにしましょう。NISA では1年間で投資できる限度額が成長投資枠で240万円、積立投資枠で120万円の合計360万円。総額となる非課税保有限度額が1800万円となっています。それらを最大限生かした方法を運用期間別に3つに分けて見ていきます。まずは運用期間5年の場合です。ある程度まとまって投資を行える余裕資金がある方が対象となります。非課税効果を最大限受けるため、一刻も早く非課税保有限度額1800万円を活用したいという方の例になります。具体的には積立投資のみで考えると、毎月成長投資枠で20万円、積立投資枠で10万円、計30万円ずつを積み立てると年間360万円となり、5年で1800万円に到達します。
また一括投資と積立投資を併用するなら、毎年成長投資枠で240万円一括投資を行い、積立投資枠では毎月10万円、年間120万円ずつ積み立てることができます。また非課税保有限度額に到達した後も再利用が可能ですから、翌年以降に空いた枠をやりくりすることで非課税の恩恵を受けることができるようになりました。次に運用期間20年の場合を見てみましょう。より長い期間を使って着実に投資を行いたい方が対象となります。具体的には積立投資のみで考えると、毎月成長投資枠で5万円、積立投資枠で 2.5 万円、計 7.5 万円ずつを積み立てると年間90万円となり、20年で1800万円に到達します。積立投資枠だけで毎月 7.5 万円でも同様の形になります。毎月 7.5 万円でも20年かかるほど非課税保有限度額は大きいとも言えるかもしれません。20年の中では様々なライフイベントの到来や予期せぬ出費などもあるでしょう。積立投資枠では積立金額の変更や頻度の変更も可能ですので、様々な仕組みも活用しながら利用していくことができるのです。それでは最後に、投資に関して初心者の方々はどうでしょうか。さらに長い期間を使って投資を行える方なども対象となります。例えば毎月3万円より少ない金額で積立投資をした場合、1800万円の非課税保有限度額に到達するまで50年以上かかることになります。投資経験がないけれど周りが始めているので気になっている方もいるでしょう。投資信託の場合、少ない金額から投資が可能です。NISA 制度を活用した非課税枠での投資を早く始めることで、長期投資による複利効果も期待できます。まずは小さな一歩を踏み出してはどうでしょうか。ここまで NISA の主なポイント3つと活用法について見てきました。NISA は金額が大きく増額されたのと同時に非課税保有期間が無期限となりました。短期的には大きく変動することもある市場に一喜一憂することなく、時間を味方につけた長期の資産形成が可能となったのです。まずは NISA 制度についてきちんと理解し、資産形成の手段の一つとして活用することをぜひ検討してみてください。まずはですね、やっぱり長期っていうところが今回の新しい制度の中でも強みになりますね。要するに短期的にパッと投資をして、1ヶ月2ヶ月ってことはないんでしょうけど、1年間見てダメだったらもうやめるとかそういうことじゃなくて、やっぱりこう長い目で少なくとも5年とかですね、長い目で見ると最低でも1年くらいはこう見ていただくっていうのがすごく大事だろうと。それからもう一つですね、なんかこのまとまったお金ができてそれをドンと1回で入れるんじゃなくて、このある程度フローの所得のうち、あるいは今持っているこの金融資産のうち一定額をですね定期的にこう入れていくと。